初めまして。今日はプレイステーションビータ TV をご紹介します。見て見て、こんなに小さいの。さて、プレイステーションビータ TV はどんなことができるのでしょう。プレイステーションビータ TV はゲームにビデオ、インターネットや音楽、電子書籍までいろんなコンテンツやサービスを楽しめる優れものなんです。早速つないでみよう。プレイステーションビータ TV をいっぱい楽しんでもらうためにはインターネット接続が必要です。 Wi-Fi でも OK ですよ。まずはゲーム。頑張れ。対応のプレイステーションビータゲームがテレビの大画面で遊べます。パッケージ版でもダウンロード版でも OK。最新の人気ゲームから懐かしの名作まで1300タイトルも遊べちゃいます。対応しているプレイステーションビータタイトルはホームページで確認してね。プレイステーションビータもお持ちならこんな遊び方も。お外で遊んだ続きも。メモリーカードとプレイステーションビータカードを差し替えればお家のテレビですぐ遊べちゃうんです。プレイステーションプラスに加入していればオンラインストレージ経由でセーブデータをやり取り、メモリーカードを差し替えることなく続きが遊べちゃいます。さらにアドホック通信でプレイステーションビータやプレイステーションポータブルを持っているお友達とみんなでプレイできるんです。次はビデオ。いろんなビデオサービスが充実。映画や海外ドラマ、テレビ番組などあなたが見たいものがきっと見つかるよ。例えばプレイステーションストアで誰から見るか迷っちゃうね。さてさて、次はプレイステーションビータ TV のいろんな楽しみ方だよ。音楽、電子書籍、カラオケ、ラジオ、ツイッター、インターネット、メール。ナスネとつなげばテレビ番組の録画、視聴も超快適。なんとこんなことも。お家の別の部屋でも遠く離れた場所でもインターネット経由でプレイステーション4のゲームをリモートプレイできちゃうんです。すごいでしょ。プレイステーションビータ TV ならあなた好みの遊び方がきっと見つかるはず。よろしくお願いします。